デブです。チャラです。静かに始まりましたね。静かですね。まあ、静かな。この間ね、はい、あのね、銀行行ったんですよ。いきなり銀行の話するんですか。銀行行った。並んでたの。あ、銀行ね。並んでたの、はい。そしたら、銀行の警備の方じゃなくて、まあ、その、銀行員さんが立ってるじゃないですか。はい、立ってます。あの、警備員さんですね。警備員さんじゃなくて、その、銀行員さんが。あ、銀行員さんが。もうちゃんと、はい、警備員さんもいるけど、はい、銀行員さん立ってるじゃないですか。はい、その銀行の、はい、あの方が、最近 YouTube 上げてないですねって言われて、見ててくださってるみたいで、ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、はい、上げました。はい、まあ、お久々ですね、本当に。久々ですよね。本当にお久々ですね。テンションがね、そんなに上げてないのは、はい、今、静か。すっごい静かですね、もう。ねえ、はい。今日なんで上げたかっていうと、今日夜、8時から、はい、何がありますか？ザ・マジックシアター。イエーイ！今回すごいですよ。はい。いろんな人出てますから。大輝さんとか。大輝さんすごかったですよね。大輝さんすごい。あれですね、もうイリュージョン。うん。あ、すごかったですね、本当に。すごかったですよね。はい。どこの曲でやるんですか？ちなみに。BS 富士。BS 富士。はい、何時からなんですか？夜8時から。今、約2時間。2時間もやりますよ、2時間も。2時間もですよ。マジック尽くしじゃないですか、もう。でこの番組の素晴らしいのは、はい、本当に純粋にマジックを楽しむだけの番組なんで、対決もしてないし、対決してないもしてないし、何もしてないですね。だから普通にマジックと、はい、それから、お歌ね、あの、素晴らしい方が。アーティストさんの方が来て、はい、あ、すごい。誰でしたっけ、今回。あれです、ポケットモンスターの、はい、サトシの声優の方、元声優の方ですね。そうですか、サトシさん。あと島大輔さん。はい。素晴らしいね。歌を披露してくださって、ね、結構皆さん感動してましたよね。いや、もう感動しましたね、もう本当に。で、あと、まあ、キラさん盛り上がったね。ああ、キラさんすごかったですね。すっごい面白かったね。これですよね。こうやってやって。おお、ああ、言っちゃダメ、ちょっと。危ない。ね、すごい良かったのと、はい、あと、丹波さん良かったね、今ね。丹波さん、これですよね。そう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 。ね。なんだかわかんないけど。ね、もうこれはもう見てからの楽しみということで。はい。で、毎回、キサラギさんに会えるのが楽しいですね。楽しいですね、キサラギさん。ね。はい。で、初めてお会いしたのがキッサーさん。キッサーさん、すごい面白い方でしたね、本当に。いい人だったね。すっごくいい方でした、本当に。でも、本当面白いネタなんで、ぜひ見ていただきたいのと、はい、あと女性は誰でしたか？女性は、アリス川さん。アリスさんなのかな？アリスさんがアリス川さん。和服の時はアリス川さんなのかな？なんかわかんないですけど、はい、あの、アリス川萌さんですね。萌さん、はい。ね。ということで、出てらっしゃるので、ぜひぜひ。僕、あの、ちょっと今回は本当に、ちょっとしか出てません。ちょっとほんの、ちょっとだけ出てますね。揃いましたね。まるで、あの、あれみたいな、ザ・タッチみたいです。ザ・タッチではないです、ね。本当ですか、せーの。ちょっと、タッチやん、やっぱり。このちょっとじゃないけど、まあ、そんなことで。はい。はい、ぜひ今日の8時、夜の8時から、BS 富士、カラクリドールは、ちょっと、ね、とっても面白いのでぜひぜひご覧ください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、ハゲ。それ隠す必要ないですけどね。